キラキラしてめっちゃ可愛いよ。渡辺さんのブランドだよ。買った方がいいよ。しかもこの後ろも可愛いでしょ。なんか暑いな。なんか暑いな。外は寒いからさ。これじゃ飾るね。これは帰ってきてからまた着るので。店員さんやってないよ。いや、友達、めっちゃ仲いい友達が店員さんやっててね、畳み方教えてもらった。見て、これ超ペラペラなんだよ。